デビューしてみてびっくりしたこと、答えこちら、大人の人に怒られる。ほらほらあんじゃん。ちなみに誰に怒られるの？大人の人、これ書いたの誰で書いたの？誰？あ、そうですね、あの怒られるというか、その元々、うん、まあ、30超えるまでずっと普通に会社員で人前に出ることもなかったので、うんうんうん、まあ、自分なりにそれなりの地位にもなってたわけです。まあそりゃそうだろうね。でだっていきなりなんかレベル1からスタートみたいなことじゃないですか、うんうんうん、そうするとやっぱあの大人の人に怒られることもあるわけですよね。そうだよね。なんかこう葛藤が俺結構頑張ってきたんだけどな、この年までみたいな。そうだよね。で、そいつもそんなに年変わんなかったりもするんで、もうそうなってくるとね。そういうのに怒られるみたいなね。葛藤がない。なるほどな、わかるわ。確かにそうだわな。逆にでもね、あれを、もうある程度来ると逆に怒ってくれる人がいなくなってくると、逆にちゃんとこう怒られていることを求めて、別のことやってみて。今だから舞台とかそういうの、だから、なんかドラマとか映画とかやったりすると、こう、今までこうなんつうの、自分でああでもこうでもないってやってたのが急にこう、なんでそこ立ってんのみたいな。いや、あの僕は彼女がここでこういう気持ちでいると思ったので僕ここにいた方がいいと思いました、なんでみたいな、みたいなこと言われて、はあ、違うんだとかさ、そういうのとか、あの今の芝居何みたいなのって言われたりして、あ、なんかそこで勉強みたいなのですげえこう欲したりとかするけどね、たまに。うん、まあ嫌だわな、普通考えたらな。続いての質問こちらでございます。この1年でルート5の成長したところ。まあ1年、え、でも1年、丸1年ぐらい。そうですね、14日で1年、12月の、はい、はい、あと8日。そうね、12月14日、はい、さあその答えこちらでございます。会議でまともな意見を出せるようになった。あら、そう。わお。あ、なんか全体的に、うん、あの結成当初の会議と、あの最近した会議で、うん、さっき言ったの大人の人に褒められたんですよね、みんなが。ほうほうほう、まともな会議ができて感動したみたいな。やっと人間になったねって。そうなんだ。妖怪人間だみたいになって。いや、そう。その前までどういう状況だったの？やっぱ譲り合ってしまってたんですよね、うん、5人でどの方向性っていうのが個性がありすぎて。うん、あ、であんまり意見もなんか自分のところもどこまでやっていいのかって、まあ、話聞いてんのがちゃんとクリトリスばっかりいじりやがってそれはこっちなんですよね、クリトリスばっかりいじりなんで俺になったのそっちなんで俺になったの。いやでもなんかさ、やっぱそれぞれやっぱり難しいところあるじゃない、それぞれが一人でやってたものがこう集まってるわけだから、はい、何かこう、はい、バンドとして、まあ、バンドというかグループとしてなんか意見を統一するって初めてのことじゃん、それまでっていうと大変だったんじゃないかなと思うんですけど、うん、ちなみにそのなんかそれまでってなんか一つの物事を決めるのに結構大変だったの、なんかなかなかそこにたどり着かないとか。やっぱ去年はね、なんかみんな意見をあんま言わなかった、ね、去年はなんかこう、うん、なるようになんか進んでったって感じ、うんうん、でもそれでもほら台湾行ったりとかさ、フーさんに言われて、うん、あっち行けこっち行けやられたりとかしてたわけじゃない。なんか、はい、自分はネットアイドルだ、笛を吹くネットアイドルだなんてことわけのわかんないみたいな。あの、まあ、そういう意味では、まあ、そのわからないまでもなんかいろいろこうやっていく中でなんか気づいたこともあったりとかするんだと思うんですけど。